どうもありがとうございました。夢のラバー、あれあれあれ、なんかノブさんのレモンみたいな、あなたのことを夢に見るんだ。え、やばっ、なんかノブさんのレモンみたいな、テレビ千鳥の感じ。あんなかっこよく去ってったのに、よっぽどでも自信あってたんだ、レモンは。自分で歌ってったもん、うん、やばい。今までの中で一番完成度が高い、ね、歌い慣れてたな、うん、確かに練習してるぞ。これはカラオケで歌ってますね。歌ってるわ、まず自分で歌ってたよ、なんか自分で歌い出してたもん。すげえな、今度フルー楽しみにしよう。